はい、プレーボールどうも野球人です。ソフトバンク又吉東骨折で全治3ヶ月、リリーフエース離脱で緊急補強もということで、ソフトバンクの又吉選手、昨日ですねちょっとね1球で降板してしまって心配されていたんですが、なんとですね、右足を骨折していたというところが分かりました。全治3ヶ月前後というところになりまして、かなりねちょっとシーズン中の復帰っていうのが厳しくなってしまったというところでございます。ソフトバンク的にはですね、又吉選手以外にもですねリリーフ陣の離脱っていうのが相次いでおりますので、もしかすればですね7月31日の補強期限までに緊急補強っていうのも考えられるのかなというところなんですけれども、まあ、そこも含めて今日はお話していきたいと思いますので、まずは記事から見ていきましょう。はい、ソフトバンク又吉が骨折で長期離脱へ。ソフトバンクは9日、又吉克樹投手が福岡県内と佐賀県内の病院で精密検査を受け、リス・フラン関節損傷、内側頸状骨骨折、舟状骨骨折と診断されたと発表。競技復帰まで3ヶ月前後、10日からリハビリ組に合流するということですね。今季中日から FA で加入した又吉はチーム最多の31試合に登板、3勝3敗1セーブ14ホールド、防御率 2.10 とセットアッパーとして活躍していた。8日の日本ハム戦の休暇に登板したが、右足首付近を痛め、わずか1球で降板していたということですね。藤本監督は長くかかりそう、ちょっと時間がかかりそうですね、痛いですね、松葉杖ついてるくらいだから踏ん張れないということ、いろいろ問題があると説明していたということでございます。はい、又吉選手ね、中日から FA で来てしっかりと活躍していたんですけれども、まあまさかのね離脱ということになってしまいました。まあこうなってしまったらですね仕方がないところでもあるんですけれども、では又吉選手どういう成績を残していたかというところもうちょっと詳しく見ていきましょう。はい、では見ていきましょう。又吉克樹選手、プロ9年目ですね。出身地は沖縄県、1990年11月4日まで31歳、181cm74kg、ポジションはピッチャー右投げ右打ちの選手です。2013年ドラフト2位指名の選手で、年俸がですね、4年で6億5000万円というところで、昨年年俸4200万円と、まあ一応ですね FA してからの年俸っていうのは1年目据え置きっていうところもありますが、まあただですね年換算すれば1億5000万以上っていうのをもらっているのかなっていうふうに思います。平均球速が約145キロで、球種はスライダー、カット、ツーシームシュート、チェンジアップなどを投げます。また選手は大学卒業後に四国アイランドリーグ加賀に入団、1年目からエースとして活躍。その年のドラフトでは独立史上最高順位となる2位指名を受け中日に入団。ルーキーから3年連続60試合登板を達成し、昨年も防御率1点台の圧倒的な活躍を見せ、オフに国内FA権を行使、ソフトバンクに移籍。ここまでリリーフエースとして30試合に登板していたということでございます。はい、又吉選手は独立から入ってきて大活躍で、独立リーガーとしてはですね、まあ初めて FA 権を行使した選手でもあるということですね。まあそこに大義を見出して FA したっていうところもあるんですけど、はい、通算で見ると431試合で44勝29敗157ホールド11セーブ、防御率が 2.82 という素晴らしい成績ですね。はい、で昨シーズンも中日で66試合で3勝2敗33ホールド8セーブ、防御率 1.28 ということで、まあ、1点台さらに前半の、ね、成績を残していたということでございます。で今季移籍してですね、ソフトバンクでは31試合で3勝3敗14ホールド1セーブ、 30.0 イニング、防御率 1.20 の成績ということで、まあ、ここまで、ね、ソフトバンクでもしっかりと結果を残していたんですけれども、はい、ただですね骨折性全治3ヶ月と診断されました。まあどうなんでしょうね、まあ競技復帰が3ヶ月というところなんで、もしかしたらもうちょっとかかってしまう可能性もあるというところを考えれば、まあやはりほぼ今季は絶望なのかなっていうふうに思います。3ヶ月で戻ってきてこれだとしてもですね、まあペナントレースは間に合わないと、帰ってくるとしてもやっぱクライマックス日本シリーズからになるのかなっていうふうには思いますね。まあそうなるとやっぱり厳しくなるのはですねリリーフ陣というところですよね。そちらの方もチェックしていきましょう。はい、ではソフトバンクのリリーフ陣ですね、チェックしていきましょう。でまずね防御率全体で見ると2.76ですね、これはリーグ2位ですね。先発防御率 2.79 リーグ3位、救援防御率は 2.72 とリーグ2位の成績です。で全体のWHIPは 1.10 で、これはリーグ1位ですね。奪三振率がリーグ2位、四死球率リーグ5位、 KBB リーグ3位、 QS 率がリーグ5位となってます。まあ防御率こそ、リーグ2位なんですが、FIP で見ると 3.39 ということでリーグ5位ということになってまして、まあ、若干ここが高くなってしまっていると。ただ XFIP 見るとですねリーグ2位の数字なので、まあ、そこまで、ね、気にすることはないのかなっていうふうに思うんですけど、はい、まあ、これを見る通りやっぱ救援陣のレベルっていうのは高いものが、ね、あるのかなっていうふうに思います。しっかりとリーグ2位の、ね、成績っていうのを残しているので、
ただですね、離脱中のリリーフの選手っていうのも多くなってまして、でモイネルが寝違いですね。まあ彼の場合はね、寝違いで1軍にはいるので、そこまで時間かからないかなっていうふうに思うんですけど、今回の又吉選手の骨折であったり、藤井選手、加山選手、甲斐野選手ですね、コロナ陽性で離脱ということになっております。まあピッチャーのですね、コロナ陽性の離脱っていうのは結構かかるんじゃないかなっていうふうにも言われておりますので、なかなかね、痛い離脱ということになっております。はい、まあなのでリリーフ陣もですね、優秀なんですが、かなり厳しくなってきたなというところなんですよね。でそうなればですね、ソフトバンク自身もやっぱ滑り込みで補強っていうのもあるんじゃないかなというところでございまして、まあどういった補強のパターンがあるかというところもね、ちょっと考察していきましょう。はい、では今後のね、ソフトバンクの補強について見ていきたいと思います。まず試合格っていうのが69人なんですよね。あと1人しか、空いておりませんので、キツキツではあるんですけど、ただチャットウッドが今季絶望で退団が濃厚という報道がありました。おそらくね、近日中にウェーバー工事にかけられるんじゃないかなというところになりますので、そうなればですね、枠が1つ空いて実質68人、あと2人まで補強できると、そうなればですね、結構ね、いろんなパターンで補強ができるんじゃないかなっていうふうには思いますね。まずね、一番に考えられるのはやはり新外国人補強ということですね。現在1軍にいる助っ人はレイとモイネロのみということになってます。まあグラシアルがね、ちょっとコロナで落ちているっていうのはあるんですけど、まあそれを除いてもですね、なかなかね、ちょっと外国人枠っていうのが埋め切れていないのが現状。そうなればですね、まあ野手投手含めてもう一人獲得の可能性っていうのはあるのかなっていうふうに思いますね。まあ野手になるのか、それともリリーフのピッチャーになるのかっていうのはわかんないんですけど、まあ動く可能性っていうのは十分あるのかなっていうふうには感じますね。はい、まあ、さらに独立のピッチャーっていうところもですね、補強ポイントにはなってまして、まあ、これはね、先日私の動画でもご紹介したんですが、まあ、今で言うと元日ハムの秋吉選手であったり、あとはですね、元オリックスの吉田選手がですね、非常にね、独立でいい成績っていうのを残しております。ソフトバンクで藤井選手独立から取って活躍したっていうのもありまして、まあ、第2の藤井というところで、まあ、ここら辺をね、補強対象にしている可能性はあるんじゃないかなっていうふうには感じますね。はい、まあ、さらに3つ目、トレードというところですね。まあ、これは枠はそこまで関係ないんですけれども、昨年7月2日に阪神とトレードがありました。中台選手と二保選手というところになっておりまして、まあ、昨年ね、トレードあったと、まあ、そこまで活発なね、球団ではないんですが、ソフトバンク。まあ、今季も7月に入って動く可能性っていうのはあるのかなっていうふうに思いますね。まあ、1対1なのか複数トレードなのかというところはわかりませんが、まあ、可能性はね、十分あるかなと。まあ、ついね、昨日もオリックスと中日が、トレードね、今季初会ったばっかりなので、まあ、駆け込みであるんじゃないかなと。はい、で最後は育成からの昇格というところですね。まあ、外から補強ではなくですね、まあ、内からの補強というところになっております。育成昇格の可能性がある選手の2軍成績で見ていくと、まあ、多分可能性が高いのはですね、重田選手、黒瀬選手あたりかなっていうふうに思いますね。まあ、重田選手は31試合登板で、33イニングで防御率、2.18 ということで結果残しております。黒瀬選手もですね、打率2割6分3厘、 OPS 0.875 ということで、まあ、スラッガー候補として期待されております。まあ、この2人に関してはですね、まあ、上がる可能性があると。でどちらもね、今季で保有権が切れてしまうんですよね。そういうところもあって、まあ、この2人で昇格でちょうど70人というところもあるので、まあ、そういうね、補強で終わる可能性もあるのかなっていうふうには思うんですけど、はい、というわけで、まあ、実質ですね、2人補強できるソフトバンク、まあ、今後のね、動き、まあ、リリーフもそうなんですけれども、どうなっていくのかというところ、まあ、どういう補強になるのかね、皆さんの意見ありましたら、ぜひコメント欄でお書きいただければ嬉しいかなというふうに思います。最後、ネットでの反応も見て終わりましょう。はい、ではネットでの反応を見ていきましょう。マダイさん、ショックすぎる。オールスターもせっかく選ばれたのにしっかり直しておいでねということですね。はい、そうですね、マダイ選手に関してはオールスターですね、選ばれておりました。やっぱね、人気もある選手で、中日時代から、こう、候補担当としてですね、まあまあ活動しておりました。ソフトバンクに来ても、そういう活動っていうのはしておりましたので、まあ、実力だけではなく、そういう人気もある選手と。で、まあ、オールスターに選ばれたというところで、実はですね、まあ、独立選手、としては、初めてですね、オールスター投票1位になったんですよね。で、阪神のね、湯浅選手もオールスターの投票で1位となったというところもありまして、まあ、ダブルでね、まあ、独立出身の選手が選ばれたっていうところでもあったんですけど、ただこういう形で出れなくなってしまうのは非常に残念かなっていうふうに思いますし、また選手もね、まあ、そこの面は、まあ、ある程度ですね、頭にはあったのかなっていうふうには思います。ので、まあ、いろんな意味でね、残念な離脱にはなってしまったのかなっていうふうには思いますね。はい、
でこちら見ていきましょう。いくらなんでも栗原ウェバーシー又吉なしで優勝しろってきつすぎるでしょということですね。そうですね、ソフトバンクに関してはかなりですねちょっと離脱というか、長期の離脱がめちゃくちゃ多いんですよね。栗原選手もそうでしたし、ウェバーシー選手も今季絶望で、また選手もほぼ今季絶望に近いというところになってしまいましたので、そうなったらですねなかなかちょっとね戦力的には厳しいものがあるのかなっていうふうに思います。今ねしっかり勝ててはいるんですけど、徐々にこうボディーブローのようにですね、効いてくる感じはしますよね。しっかりとね、栗原選手、ウェバー選手らが抜けた穴っていうのはいろんな選手と補えてはいるんですけど、それもですね1シーズン続くかというとそこも不安定でもありますし、さらにまた選手まで抜けられたらですねなかなか厳しいものもあるのかなっていうふうには思いますので、そういうところを踏まえるとねしっかりと、今後あと2枠ですね、枠が空いてるので補強っていうのはおそらくねガチガチにしてくるんじゃないかなっていうふうには思います。ソフトバンク資金力のある球団なのでいろんなね補強方法っていうのがあるかなっていうふうには思うんですけれども、どう動くのか、要注目かなというところではないでしょうか。では今日は以上です。よければチャンネル登録、コメント、高評価などいただければ嬉しいです。野球人でございました。せーの、ゲームセット、ありがとうございました。